皆様こんにちは、大堀たか子です。今回は意図的にボールをコントロールする方法をレッスンしていきたいと思います。今日のテーマは高い球です。コースに行って、木を越えたいなとか、なんか今フォローだしちょっと球上がったら飛びそうだなみたいな、なんかそういういろんな状況ってあると思うんですが、そんな時にもし意図的にボールを高く上げられたらかっこいいですよね。でもちろんそういう障害物とかそういう状況に応じてショットをするということも目的なんですけれども、例えば現状として今ボールが上がらないお悩みの方、そんな方にも参考になると思いますので、ぜひやってみてください。で、もちろんボールを高く上げたいんですから、基本的にはロフトのあるクラブを使えばいいわけですけれども、距離がある時とか、そんな時はロフトのないクラブでこうしっかり高い球が打てるようになりたいですよね。はい、そんなために、そんな方のために、まずボールを上げるためには、まずね、ボールのポジションというのはいつも通り、もしくはちょっと左足寄りに置いていきましょう。で、アドレスっていうのはこれから打ち出したいなっていうところにまず目線を合わせます。そうするとですね、どうですか、今このように左肩が上がった状態になります。左肩が上がって体重が少し右にかかってくるはずです。そしてこの構えのままボールを打っていくようにします。そうすることによってクラブヘッドというのは高い位置に振り抜かれるので、ロフト角度よりもボールが高く上がるということが可能になってきます。で、ここで注意なんですけれども、いくら右に残ってスイングをするからといって、こんな風に右に残ってしまうともったいないですね。なのでスイングの基本というのはいつもと同じ感じです。体重がこう残るというイメージではなくって、右に重心をかけたまま体をしっかり回していくというところを心がけてください。それではやっていきたいと思います。まずボールのポジションは少し、いつもより、いつもの同じ位置でも構いませんが、少し左に置いてみてください。そして目線を上げていきます。そうすると左肩が上がって少し右に重心がかかります。で、その重心のまましっかりスイングを行っていきます。高い位置にクラブを振り抜いていきます。それでは打っていきます。こういう感じで高いボールでしっかり、捉えられるというところになっていきます。少し難しいですか？大丈夫ですね。そんなに難しいことはしてないと思いますので、ぜひ皆様も参考にしてみてください。特に意図的にというわけでもなく、ボールが上がらないよっていう方もぜひ参考になると思いますので、こんな感じでボールを上げたいなという方も練習をしてみてください。それでは頑張って行ってください。